答えを示せ。え、待って、目の数？こういうこと？正しい答えを示せ。間違えとった？何？誰？かわいいけど。誰君？あなたの感情を欲する。どうぞとは言わんよな。嫌です。あなたの感情を欲する。は、意地でも。じゃあいいよ。てか喋るの？あ、心。心と心で会話。さすが心を表すポケモンだな。心を表すポケモン？水の大地に降り立ち、心はどのように動いた？驚いた、ざわついた、困惑した。どれもなんか同じような感じな気がするけど。まあ、でも最初は困惑したよね。ポケモンを仲間とし、共に行動してどうだったのか。それはまあ楽しいよね。これなんか、後々なんか影響してくる？混合のもの。真珠のものと出会い、交わり、何を思った？世界は広い。様々だ。銀河団を追い払われ、大地をさまよい、何を感じた？なんなん、この世界に落とされたことは私への試練かなんかだったのか？悔しい、人生いろいろ仕方ない。まあでも仕方ないって仕方ないよね、こっちの人からしたら。世界をつなぐために心の一部を授ける。何何何？表情。なんか絵馬みたいな形のものが。アリノはエムリットの羽を手に入れた。真珠湖に住む感情の神エムリットの試練を達成した証、赤い鎖を作るために必要。ふんふん。それを封筒に入れてくれとるってこと？君の名前は何なの？いなくなった。あんた、言葉も交わさずにポケモンと話すのってどんな感じだ？不思議なことが起きるものだ。まあ、あんな空がある以上、さほどのことでもないのかもな。さて、残る湖は二つだな。うんうん。まあ、とりあえず、あれですよね。一旦、回復をしたい。え？あれ？なんか、巨木の戦場以外にワープできんくね？どういう状態？外に出んといかんのかな？あ、出んといかんのか。なんかイベント起こる感じか。アイナさん、守備よく行ったようですね。うん、あっという間やったよ、結構。それにしてもあんた、いろいろ詳しいんだな。そうですね。商人だから、というのもありますが、純粋に興味がそられますね。過去に何があったから、現在がこうなっているのか。もっと言えば、己はどこから来て、どこに行くのか。ルーツを知りたいのです。この人、本当にただの商人なんかな？確率になんか怪しい気がするんやけど。それは俺たちも同じだな。なぜ神王様を崇めるのか。しかも崇めていた神王様は。大事な話ですが、今は急ぎましょう。小木戸さんの寄りに戻りますか？あ、戻ります、戻ります。回復もしたいです。わかりました。小木戸さんにも話を聞きたいですしね。爆風の回復もしたいですし。おお、エムリットの羽か。伝説は真実。つまり赤い鎖も真実。そういうことじゃな。わからねえけどよ。どうして心を表すポケモンがくれる道具で世界をつなぐ今の状況を解決できるんだ？正しい疑問を持てるというのは里へ証。さすがは長じゃな。心がなければ裂け目が広がり、
世界が終わろうとも気にすることはない。逆に言えば、心があるからこそ世界、時間、空間は認識され成り立つとも言えるのじゃ。なんかすごい個性的な髪型してるよね。軟膏団子あるんって感じなんやけど。そうじゃな、赤い鎖は世界を正しく見るための道具かの。わからん全くわからん。ふう、わからないなりに世界のありようを教えてくれるのが神話じゃ。神王様について、自分のいる世界についてもっと考えろということだな。そうなのです、神話は最高なのです。よし、あと2回同じことをすれば赤い鎖もできるわけですね。ふん、お前は遺跡とかが好きでついて回っているだけじゃのに、偉そうというかお気楽というか。回復はどこですればよろしいのかしら。中？めっちゃ勝手に入ってきたけど。さすがに無理か。じゃあどうすればいいの？満タンやん、体力。じゃああれか。戦いが終わったらちゃんと回復されとんやね。オッケーオッケー。じゃあ次行こう、次。さあ次はどこだい？どこに行くんだよ。ここだね。雪原ベース。ここで、あっちの方、遠いね。結構遠いね。これは、じゃあまず真珠集落に、ワープ。したら、あ、だいぶ近くなった。よきよき。別に何もないね。うん、オッケーオッケー。とりあえず、ここを越えますか。よいしょ。とりあえず、この切り立った崖を、越えたらあっという間？ちょ、早く大ニューラ。早く大ニューラ。よし、来た来た来た。サックサックサック。こうやって行きながらさ、あの人玉みたいな、ああいうのも結構見つけたりしよるけどさ、あと何個なんやろうね。残り何個なのかを常に確認できるようにしていただきたいんだけども。ユンゲラーがいたい。あ、ここか。あったあったあった。めっちゃ寒そう。こんな場所で。あれは何？あ、あれは、あれか、なんか、何やった？名前忘れたけど。陽気な感じの鳥。陽気な感じの。ここのポケモンは全部捕まえとるやつかな。はい、来た。エイチコですが、実は回数も混じっているとか。それが地形によるものか、ポケモンによるものかは不明ですが。エイチコ、ここは。守っているのは、ユクシーというポケモン。ユクシーが飛び回ったことで、人々に物事を解決する知恵というものが生まれた。そう伝わっていますね。ユクシー、また知らないポケモンだな。アルセウスポンが反応してる。また見たらわかるかな。アルセウスポンが反応した剣ってなんでさ、それを岩に向けようと思うんやろ。岩に向けてくださいとか出とんかな、もしかして。すごい代物ですね。先ほどまでなかった洞窟が現れました。あれかな、どの湖から行くかは人の自由やけんさ、どこでも初見みたいな反応なんかな。行こうぜ、アイナ。さっきもうすでに一回穴開けたのにね、他のとこで。湖のポケモンを守るポケモンがいるでしょう。お気をつけて。ユクシーというやつやね。どんな子やろう、かわいいかな。さて、何が待っているんだか。ほほー、思った感じじゃなかったけど、ただならぬ雰囲気のポケモンが待ち構えている。どういう鳴き声？コキョーン。あゆな、あんたにできる忠告なんてないけどよ。それでも言うぜ。注意しな。
なんかな、色味的には可愛いんやけど、見た目はそんな。狐？これは何かの進化系？この子も。ユクシーって言ったよね。え、ロコンとかキューコンとかとは関係ないやつ？え、ゾロワークって書いてるよ。ユクシーじゃなかったん？誰？ユクシーって。ゾロワークって名前聞いたことある？何タイプがいいんやろ？あ、ルカリオ。悪？よし、行くか。いけーい。びっくりしたー。あーあー、なんてこと。ルカリオ以外に効果抜群の子いなかったよねいなかったよね。なるほど。これはさ、今一つと効果ありはどっちが上？効果ありの方が上かな。サイドンでいきますか。岩地面。くそ、せっかくの効果抜群が。10万馬力。お、めっちゃいいやん。超いくやん。急所に当たったけん。なるほど。めっちゃ力技使ってくるね。は、耐えられねえ。いや、でも、まあ。多分、あと一発ぐらいでいけるはずやけん。ヌメイルでいきます。若干レベル低いけど大丈夫か？めっちゃちっちゃいけど。竜の波動。いけーい。よいしょ、やったね。やったね。ふぅ。倒したよ、ゾロワーク。さすがだな、アイナよ。不思議な気配を感じる。あ、ユクシーっていうのはもしかして、この後に出てくるポケモンのこと？この子？さっきとまたなんかちょっと違うね。うん、ユクシー、この子らしい。さっきのはなんて子やったん？てか、ユクシーって名前出たのなんでここハテナなの？知識を問う。近くに寄ってくれ。ふんふん。クイズってこと？ミツハニー、ズバット、アンノーン、レアコイル、サマヨール。彼らの瞳はそれぞれいくつか。順番に並べて答えよ。答えを示せ。え？待って。目の数？私やったらこれ2ってことよね。え？ミツハニーは ?6? ズバット0。アンノーン1?レアコイル3か。サマヨール2かな。え、ってことはズバッとアンノーン、レア、え、待って、ズバッとアンノーン、サマヨール、レアコイル、ミツハニーか。オッケー。多分。え、どういうこと。順番並べて答えよ。数字？え？ちょっと待って。あ、そういうこと？ミツハニーやけん。6。で？次がズバッと0。で？え？何やった？アンノーン1。で？レアコイル3。で？誰でした？サマヨール。2? こういうこと？正しい答えを示せ。間違えとった？待って。え、待って、どういうこと？違うのか？同じ問題よね。瞳の数。え？ミツハニーって6よね？2、4、6。
ズバッとゼロやろ？ズバッとよね。アンノーン。アンノーンって1じゃない。え、待って待って待って、サマヨールも1か？カブリガオール？じゃあ、60131。60131。よし、これで。答える。60131。どうや？どう？きゅ、強運ってなんかと思った。鳴き声か。世界をつなぐために心の一部を授ける。なるほどね。サマヨールは1個かね。かぶりはなしなんかなって思った。アイノはユクシーの爪を手に入れた。H 湖に住む知識の神、ユクシーの試練を達成した証。赤い鎖を作るために必要。唐突なクイズやめていただきたい。あと一つだな。あと一つ。次は何？何をさせられるんだ？とりあえず戦闘はあるとして。アイナさん、守備よく言ったようですね。うんうん。しかし不思議ですね。なぜ赤い鎖そのものを与えてくれないのでしょうか。試練にならないからじゃない？それじゃあ。それは安全のため、そして試すためじゃねえの？なるほど。もし悪人の手に渡れば、何が起きるかわかりませんよね。と言ってもよ、世界をつなぐ寝具だろ？悪者に使い道があるのか？高額で売るとか。さあ、世界をつなぐ以外にも何か役割があるのかもしれません。それはあるかもな。ま、赤い鎖をいただかねえと、俺には何にもわからねえけどよ。そうですね。とりあえず、小人さんの寄りに戻りますか？戻りましょう。わかりました。小人さんにも話を聞きたいですしね。